なんで竜飛びかかるとき目閉じるの？ビビっとるんや。やべやべやべ。怪我する。目大事やろ。自分が飛びかかるときまで開けといてほしい。ポトポトして。あ、ちょっとボクサーとしてダメ。完全に目閉じて。面白そう。